平成26年12月14日日曜日、全国中学校文化連盟沖縄県中学校文化連盟主催第14回全国中学校総合文化祭沖縄大会および第20回沖縄県中学校総合文化祭の模様を昨日に引き続き本日もインターネット放送生中継にてお届けします。今年は全国の中学校総合文化祭がここ沖縄県で行われています。今年で4回目となるインターネット放送中継、本日の沖縄県中学校総合文化祭の模様を全国全世界へお届けします。笑顔で元気に頑張って放送します。最後までよろしくお願いします。本日のインターネット放送の担当校は昨日と同じ4校です。今日もそれぞれの学校がいろんな担当にチャレンジします。それでは紹介します。昨日に引き続き西原中学校の皆さん、小倉中学校の皆さん、中西中学校の皆さん、そして本日前半のメインを務めます私たち南西中学校です。また私たちのサポート役として FM 読谷のスタッフの皆さんでお送りします。どうぞよろしくお願いします。まもなく舞台の部の発表が行われます。第14回全国中学校総合文化祭沖縄大会および第20回沖縄県中学校総合文化祭は沖縄県浦添市にあります、浦添市手だこホールにて行われています。ここでインターネット放送広告スポンサーの紹介をさせていただきます。それでは小倉中学校の皆さん、西原中学校の皆さん、お願いします。 Life is music、 夢と創造力のコラボレーション、株式会社教育芸術社。 NIE を応援します。みんなをつなぐ、明日につなぐ琉球新報。創刊120年、みんなをつなぐ、明日につなぐ琉球新報。出会いと感動を創造し、笑顔あふれる社会に、近畿日本ツーリスト沖縄。沖縄旅行の専門店エア沖縄。沖縄タイムスワラビーはみんなの成績アップを応援します。沖縄タイムス。おかげさまで創業36周年を迎えました。沖ハムはこれからも地域の皆様と共に歩み続けます。学校用品株式会社より 3C キット2丁分ご提供いただきました。ありがとうございます。夢の扉を開けましょう。大成ホームと一緒に、家づくりは幸せづくりなのです。大成ホーム。インターネット中継は FM よみちゃん、以上9社の提供でお送りしています。
中学校の文化活動を支援していただきありがとうございます。準備が整うまで皆さんもうしばらくお待ちください。Thank you.
目の第14回全国中学校総合文化祭沖縄大会および第20回沖縄県中学校総合文化祭が開催されます。多くの皆さん、ぜひ生徒のご活躍をご覧ください。午前の部終了後に特別番組ハイサイ十分祭をお昼12時より予定しています。楽しい番組にしていきますので、合わせてご覧いただきますようお願いします。これより第14回全国中学校総合文化祭沖縄大会および第20回沖縄県中学校総合文化祭2日目が開催されます。それではご覧ください。本日は私たち中学生の文化の祭典第14回
全国中学校総合文化祭にようこそお越しくださいました。ありがとうございます。見せようワッター自慢の伝統文化、ここ美ら島から未来へ発信のテーマのもと、14回目を迎えた全国中文祭です。どうぞ最後までお楽しみください。この第4部の司会進行を担当いたしますのは、私、長峰中学校3年、新垣沙耶と同じく3年の国中杏です。よろしくお願いいたします。それではこれより舞台発表2日目第4部を開演いたします。プログラム第1回舞台発表の幕開けを飾るのは、三崎特別支援学校の皆さんによります三崎エイサーをお届けします。三崎エイサーは運動会で披露する伝統の演目です。運動会では中学部と高等部の総勢約200名で踊り、旗頭やちょんだら、獅子舞の演技も披露されます。今回は少ない人数での演技となりますが、これまでの練習の成果が発揮できるよう力いっぱい演技します。それではよろしくお願いします。
Thank you.
三崎特別支援学校の皆さん、ありがとうございました。プログラム第2回は、具志川中3年平飛鳥さんによります英語ストーリーです。聴衆の皆さんにより面白くストーリーを伝えるために、セリフばかりでなく話すスピードや表情や目線などを研究し、表現する練習に力を入れてきました。7月の県ストーリーコンテストで見事に最優秀賞を受賞することができました。母親から家を出て自分の家を作るように言われ、3匹は家を出ていきます。1匹目は藁の家、2匹目は木の家、そして3匹目は時間をかけて丈夫な家を作りました。昔話3匹の子豚を今風にアレンジした物語です。それではよろしくお願いします。Once upon a time, there were three little pigs. Actually, they weren't so little. In fact, they were getting just about the right size to move out on their own. So one day, their mother told them, "You are not little pigs anymore, and this house is just not big enough for all of us. It's time for you to go out and make your own houses." They cried and cried, but finally, they left to seek their fortunes. The first little pig was extremely lazy. He went right down the road to a nearby field and cut some straw. It couldn't have taken him more than an hour to complete his little hut. In fact, by lunchtime, he was already watching TV. Then there was a knock on the door. "Who is it?" yelled the lazy little pig. "I am the big, bad wolf that everyone has been talking about. Let me in," said the wolf. The little pig said, "I have never heard of you. Go away. I am watching baseball on TV." That made the wolf very mad, so the wolf yelled out, "You fat little porker, I'm going to make samurai niku out of you." The wolf huffed and puffed and blew the little straw house down. You should have seen that little pig running down the road with his TV under his arm, squealing, "No, no, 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 you can't catch me, not by the hair of my chinny chin chin." The second little pig was a little bit smarter than the first little pig, but not by much. He decided he would go into the woods and make a house out of sticks. Well, one day, as he was sitting in the living room playing his Wii DS, the wolf came knocking at his door. "Who is it?" yelled the second little pig. "I am the big, bad wolf that everyone has been talking about. Let me in," said the wolf. The little pig said, "I have never heard of you. Go away. I just cleared the second stage and now I'm on level 3. That made the wolf very mad, so the wolf cut the electric line and yelled, "You fat little pork roast." Excuse me, sorry. "You'll be level 3 in my oven, you fat little pork roast." The wolf huffed and puffed and blew the little stick house down. Just like the first little pig, the second little pig ran down the road with his Wii DS squealing, "No, no, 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 you can't catch me, not by the hair of my chinny chin chin." The third little pig was the smartest of the brothers, and it took him several weeks to complete his solid house of bricks. This little pig was a Michael Jackson fan. He practices Michael Jackson songs and Michael Jackson dance moves every day. Well, one day, you guessed it, the wolf came knocking at his door. But the pig was singing, "You know I'm bad, you know it." So loud that he did not hear the knock on the door. So the wolf put his ears next to the door and heard this inside. "Don't you ever come around here, don't wanna see your face, you better disappear. The fire's in their eyes and the words are really clear, so beat it, just beat it."
The wolf looking through the window and saw the pig moving like a Michael Jackson thriller zombie. And the pig yelled out, cause this is thriller night. And no one's gonna save you from the beast of battle strike. Cause this is thriller. Ow! The wolf had good instinct, so he ran down the road howling, no, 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 not by the hair on my wolfy wolf wolf. Thank you.平飛鳥さん、ありがとうございました。プログラム第3回は山口県の山口大学附属山口中学校によります混声支部合唱です。毎年歌うことが大好きなメンバーが集まって構成されます。今年は家族のような合唱団を目指して活動してきました。日頃は別々の部活動で活動していますが、家族のように何でも伝えられる関係が築けたなら、短い時間の活動の中でももっと素敵な音楽が作れるのではないかと考えたからです。今まで応援してくださった家族、先生方、友達、本日演奏を聴いてくださる皆様、そして共に歌う仲間への感謝の気持ちを歌に込めて精一杯歌わせていただきます。ふるさとの青い空は晴れた日のどこまでも広がっていく青い空、空を仰ぎながら大切なふるさとに思いを馳せている歌です。美しいハーモニーで曲が進行していきます。初心の歌は世の中で起こった悲しい出来事を憂い、自分たちの手で明るい未来を築いていこうという決意が書かれた曲です。それではよろしくお願いします。
山口中学校の皆さん、ありがとうございました。代表の方はこちらへどうぞ。とても素晴らしい合唱でしたが、演技を終えての感想を聞かせてください。まずはじめに、昨年度は全国中学校総合文化祭山口大会においでいただきありがとうございました。感想ですが、このような大きな、ステージで歌ったことがなかったので、すごく貴重な体験をさせていただきました。すごく楽しめました。ありがとうございます。それぞれのパートの個性がしっかりしていて、とても息の合った合唱でしたが、完成させるまでにどのくらいの期間がかかりましたか？夏のコンクールをその、はい、目標として練習してきたんで、夏休みが始まってから今日までずっと練習を重ねてきました。家族のような合唱団を目指して活動してきたということですが、そのためにどのようなことを心がけましたか？練習の合間に休憩時間があるんですけど、その休憩時間の時に、先輩後輩関係なくたくさん、話をするようにしました。では最後に、今地元の人たちがインターネット放送で見ているかもしれません。地元の方々に向けて一言お願いします。山口県の皆さん、僕たち頑張ったんで、帰ったらいっぱい褒めてください。ありがとうございました。プログラム第4回は宮古島市立久松中学校による獅子舞です。地域の伝統行事であるハーリーの際に披露される獅子舞、久松青年会の皆さんを中心に地域の芸能として受け継がれています。ホラー、太鼓、鐘、三線、獅子、ターサーの役割があり、息の合った勇壮な踊りをお楽しみください。毎年運動会で全校男子で披露される獅子舞、3年生の僕たちは踊りにも風格と草原さが感じられるようになりました。夏休みの後半から青年会の方に指導を受け、練習を重ねてきました。今年も久松青年会を中心とする地域の保存会の方々をはじめ、多くの皆さんに支えられて地域の自慢の獅子舞を演じられることを誇りに思います。それではよろしくお願いします。
久松中学校の皆さん、ありがとうございました。プログラム第5回は北九州市立篠崎中学校によるリコーダー演奏です。怠る者不満を語り、努力する者夢を語るを武勲として、聴く人の心に残る演奏を目標に練習に取り組んでいます。今回のステージでは先輩方が残してくれた伝統をしっかり受け継いで、2年生9名で美しいハーモニーを会場いっぱいに響かせたいと思います。それではよろしくお願いします。ステージはふるさとをテーマとして作り上げてみました。1曲目の大和の松本零士さんは福岡県久留米市で生まれ、小学校から高校時代は私たちのふるさと小倉で過ごしました。平成24年、小倉駅前に開館した漫画ミュージアムでは、松本零士さんの多くの作品の楽しさや魅力を全国に発信しています。皆さんも一度足を運んでください。2曲目からは三重奏、四重奏で楽しんでいただきたいと思います。曲は夕焼け小焼け、ずいずいずっころばし、そして天作の花です。Thank you.
Thank you.
それでは篠崎中学校最後の曲はマーチ星条旗です。最後にはソプラニーノが活躍します。楽しんでお聴きください。篠崎中学校の皆さん、ありがとうございました。代表の方、こちらへどうぞ。とても素晴らしい音色でしたね。それではインタビューに入りたいと思います。演奏を終えた今の気持ちをお願いします。こんな大きな大会で演奏するのは初めてだったので、すごい緊張しましたが、いい演奏ができてたらいいなと思います。パートが分かれていましたが、完成させるのにどのくらいの期間がかかりましたか？1ヶ月ほど前から毎日練習してきました。演奏を完成させるまでで大変だったことは何ですか？人数が多い曲は合わせるのが大変なので、基礎練習、スタッカートとかをみんなでリズムよく合わせるように気をつけました。ありがとうございました。プログラム第6回はコチンダ中学校による棒術です。アザコチンダの棒術は約250年余りの伝統があり、毎年旧暦の8月の15や16夜に開催される豊年祭において披露されます。またアザコチンダの棒術の特徴は、
別名喧嘩棒と呼ばれ、演舞する人の個性が出ていて力強く迫力があります。型もアガリーリーとそれぞれ8種類ほどあり、演じる人も下は幼稚園生から上は一般、壮年まで幅広い層の方々が演じます。それではよろしくお願いします。Thank you.
コチンダ中学校の皆さん、ありがとうございました。プログラム第7回は第36回少年の主張全国大会審査委員会委員長賞を受賞した那覇市立那覇中学校2年、高橋天陽さんによる少年の主張、中国人という名の偏見です。私は日本で生まれましたが、両親ともに中国出身です。小学校は中国と日本両方の学校に通っていました。どちらの国にいる時も相手国に対する偏見を感じました。直接自分が関わってよく考え判断することの大切さを主張したいと思います。それではよろしくお願いします。私は日本で生まれましたが、両親ともに中国出身です。小学校は中国と日本両方の学校に通っていました。どちらの学校でも私ははじめ外国人として少し特別に見られていました。人と違う目で見られるのは違和感があって嫌でしたが、日が経つにつれ私もみんなも気にしなくなっていきました。中国で過ごしていたある日、私はテレビを見て驚きました。抗日ドラマが放送されていたのです。そのドラマでは中国人にとって違う言葉を話し、見たことのない服を着ている日本人がいかにも悪を代表するように描かれていました。拷問を笑って行うところや仲間を見捨てるところが過剰に表現されていると思いました。こういったことを感じていたのは 私だけではありませんでした。同じ学校にいた日本人の友達は抗日ドラマを見て泣いたそうです。彼はなんでこんなに日本人を悪いように描くのかな、本当は多くの人が優しいのにと言っていました。一方、日本ではこういった番組はありません。しかし人々の勝手な思い込みからくる偏見はやはり少なくありません。中国はパクリものばっかりでしょうとか、中国人性格悪そうなどと勝手なことを言う人がいます。性格の悪い人がいないとは言い切れません。しかし実際は真面目で一生懸命な人がほとんどです。またインターネットで中国人と調べると、中国人嫌われるや中国人嫌いなどの予測キーワードが出てきます。批判や中傷するようなことが書かれたページもたくさん見つかります。こういったものを見るたびに私はとても心が痛みます。自分もこんなふうに思われているかもしれないと考えると怖くて仕方ありません。なぜこのような偏見が生まれるのでしょうか。人はもともと自分たちと違う特徴や習慣を持つ人を自然に避けたり嫌ったりするからだと私は考えています。学校やクラスの中でも仲のいい人が集まってグループができるように、習慣も常識も全く違う外国人が偏見を受けることはよくあります。またイメージや周りの評価に流され、それがそのまま自分の考えになってしまうこともあります。私が小学校6年生の時、戦争についての授業で先生がこう言いました。日本人とか中国人とか韓国人といったものがあると思ってはいけません。本当は一人一人の人間がいるだけのことだから、お互いを
意味もなく敵視する必要はありません。この言葉が今でも私の心に強く残っています。日本人や中国人というのはまさにその国の人々に対するイメージだと思います。実際は日本人でも中国人でも一人一人がそれぞれの個性を持った人間です。中国人はこう、日本人はこうと決めつけられるわけがありません。そういった偏見や思いやりのなさによりお互いが傷つき、お互いを傷つけてしまうのはとても悲しいことです。中国人にとって日本の電子機器や自動車は不可欠だし、日本にとっても中国は大切な貿易相手です。将来社会を支えることになる 私たちにも今できることがあるのではないでしょうか。世の中のイメージにとらわれず実際に関わって物事を判断することが大切だと思います。そして自分とは違うたくさんの人に対して積極的に関わり理解しようと努めることが私たちにできることの一つだと思います。私はプログラミングと数学がとても好きです。どちらも世界共通の言語でできています。私は将来世界の人々と分かり合える職業に就きたいです。そしてこれからいろんな人と関わって理解していくための努力をしていきたいです。高橋天陽さん、ありがとうございました。プログラム第8回は山口県の山口市立大殿中学校の皆さんによる鷺流狂言です。鷺流狂言は山口に伝わる伝統芸能で県指定無形文化財です。本校では昭和40年代の頃から山口鷺流狂言保存会の方々に指導していただき、文化祭や地域の行事等で披露しています。それではよろしくお願いします。
大殿中学校の皆さん、ありがとうございました。代表の方はこちらにどうぞ。もう引きつけられる演技でした。この演目を仕上げるまでで一番大変だったことは何ですか？セリフと動きを一緒に覚えることです。この演目を完成させるまでにどのくらいの期間がかかりましたか？夏休みから始めて4ヶ月間しました。とても素晴らしい演技でした。ありがとうございました。プログラム第9回は本部町立本部中学校によります男性四重唱です。毎日の練習を聴く人たちに伝える意識を高めながら頑張ってきました。今日は今まで協力してくれた方々への感謝と自分たちの気持ちが会場の皆様に伝わるように頑張ります。それではよろしくお願いします。
元部中学校の皆さん、ありがとうございました。プログラム第10回は浦添市中西中学校におります琉球舞踊かりゆしです。この踊りは三部構成になっています。最初は手踊りで踊る祝い節となっていて、次にパーランクーを使って踊る繁盛節で、最後はこちらもパーランクーを使ってめでたい節を踊ります。祝い節とめでたい節はお祝いの時によく踊られる曲です。繁盛節はすべてのことが栄えてほしいという願いが込められている曲です。それではよろしくお願いします。Thank you.
中西中学校の皆さん、ありがとうございました。プログラム第11回は、東京都の杉並区立泉南中学校によりますラジオ放送、私たちのアンネ・フランクです。明るくて、楽しくて、個性的な人たちが集まっている、それが泉南中学校放送演劇部です。1年の前半は放送コンテストのための活動、そして後半は演劇を作る、つまり表現を楽しむ部活です。入部したら真っ先に言われるのが、恥を持ってちゃダメということ、恥を捨てて発声練習、柔軟体操、自分とは離れたキャラクターの役にも取り組みます。練習の後はすぐ反省会を行い、切磋琢磨し合います。それではよろしくお願いします。杉並区は緑が多くとても住みやすいところです。東京とは思えないほど静かな区です。東京だけど阿波踊りは盛んです。そしてムルチ組という A さんのグループがあって、私たちは運動会で A さんを踊ります。杉並区は平和を願う人がたくさんいます。これは杉並区が作った平和のポスターです。アンネのバラは元は高井戸中学校にあったものですが、今は杉並区のさまざまな場所に植えられています。1年生はみんなでアンネ・フランクについて考える授業をしました。このバラは私たちのアンネへの手紙です。では私たちの番組をご覧ください。私たちのアンネ・フランク。アンネ、私の住んでいる杉並区の図書館であなたの本が119冊も破られてしまったの。アンネ・フランクの関係の本がいっぱい破られちゃった事件があったんだけど、それは知ってる？それはニュースですごくいっぱいやってたから知ってます。そのニュースを見たときどう思った？いやー、そういう、歴史的な本を破るのはひどいなと思った。差別された人の日記なのに、そのやつを破かれるなんてかわいそうなと思います。普通は図書館とかの本はみんなで使うものだから、その自分の自己満足のようなもので破るのはおかしいと思うからです。でも2月28日の朝日新聞には、破れないアンネの志という記事が出た。杉並区にアンネ・フランクに関する本が300冊、イスラエル大使館から寄贈された。杉並区の中央図書館で大林さんに聞いた。優しい人がたくさんいるんですね。悲しい出来事というところありましたし、やっぱり残念なことということでしたけど、逆に公表した後から図書館を応援してくれる人、アンネがやっぱり皆さんのね、中にしっかりと根付いているというところを再認識させていただいて、逆に言うと勇気と元気をもらったかなというところもありますね。一般の方からは182冊ですね。送ってくれた人からのメッセージを教えてもらいました。どんなに本を破いても、本に感動した人の心まで引き裂くことはできません。
緑が多くとても住みやすいところです。東京とは思えないほど静かな区です。東京だけど阿波踊りは盛んです。そしてムルチ組という A さんのグループがあって、私たちは運動会で A さんを踊ります。杉並区は平和を願う人がたくさんいます。これは杉並区が作った平和のポスターです。アンネのバラは元は高井戸中学校にあったものですが、今は杉並区のさまざまな場所に植えられています。1年生はみんなでアンネ・フランクについて考える授業をしました。このバラは私たちのアンネへの手紙です。では私たちの番組をご覧ください。私たちのアンネ・フランク。アンネ、私の住んでいる杉並区の図書館であなたの本が119冊も破られてしまったの。アンネ・フランクの関係の本がいっぱい破られちゃった事件があったんだけど、それは知ってる？それはニュースですごくいっぱいやってたから知ってます。そのニュースを見たときどう思った？いや、そういう歴史的な本を破るのはひどいなと思った。差別された人の日記なのに、そのやつを破かれるなんてかわいそうだなと思います。普通は図書館とかの本はみんなで使うものだから、その自分の自己満足のようなもので破るのはおかしいと思うからです。でも2月28日の朝日新聞には破れないアンネの志という記事が出た。杉並区にアンネ・フランクに関する本が300冊イスラエル大使館から寄贈された。杉並区の中央図書館で大林さんに聞いた。優しい人がたくさんいるんですね。悲しい出来事というところありましたし、やっぱり残念なことということでしたけど、逆に公表した後から図書館を応援してくれる人、アンネがやっぱり皆さんのね、中にしっかりと根付いているというところを再認識させていただいて、逆に言うと勇気と元気をもらったかなというところもありますね。一般の方からは182冊ですね。送ってくれた人からのメッセージを教えてもらいました。どんなに本を破いても本に感動した人の心まで引き裂くことはできません。アンネの心に感動した世界中の子どもたちとアンネとの絆を断ち切ることはできません。本の友達さんから。アンネ、隠れ家やアウシュビッツでの生活を知ってあなたは強い心の持ち主だと思いました。ひどいことをされているのに他の国の戦争に巻き込まれている子供を心配しています。アンネの日記って知ってる？知ってる知ってる。聞いたことはあります。なんで知ってるの？歴史の資料集にあったから。本読んだから。アンヌが収容所のところで強制労働させられて最終的に病気で死んじゃう話。パソコンで調べました。これはホロコースト記念館のホームページかな。7番ユダヤ人皆殺し計画。ガス室。人々はシャワーを浴びるのだと命令され服を脱がされ髪の毛を揃え裸にされてシャワー室に入りました。ドアが閉じられると湯ではなくドスが毒ガスチクロン B が注ぎ込まれました。十数分で全員が死んでしまいました。ひどいっていうか考え方がおかしいね。ホロコーストで殺された600万人のユダヤ人の中にアンネ、あなたがいた。アンネ・フランクって知ってる？知ってる。なんで知ってるの？小学校の庭にバラがあったから。戦乱中にもアンネのバラがあります。これが戦乱中学校に平成7年に植えられたアンネのバラです。折れてる。何かが折れてる。アンネのバラ見てどう思いましたか？枝が折れてて、なんかアンネの将来も折れているって感じがしてとっても可哀想だと思いました。同じ杉並区の高井戸中にはアンネのバラがたくさん咲いている。見に行った。
はい、アンネのバラを生で見るのは初めてだったんですけど、写真で見るよりもとても可愛くて、普通のバラよりも大きいものだと思いました。高井戸中のバラには40年の歴史がありました。サポーターズのトリューさんに聞きました。どうしてアンネのバラが来たの？アンネの形見というバラがあるということを聞いた高中の生徒たちが、自分たちの花壇にその花が欲しいと、ね、平和というのは目に見えないけれども、僕たちはその目に見える平和の象徴としてね、そのバラがもらえないかなっていうことを先生に申し出て、で最初はそれ無理じゃないのかなと思ったらしいですけど、でも人を介してお願いしたらね、喜んで差し上げますよっていうことで送ってくださったバラなんです。その仲立ちをした人ってどんな人なんだろう。聖イエス会ソフィア教会でその人たちに会えた。日本には多くのペンフレンドがいるということで、オットーさんの方から近づいてこられたんです。私はアンネ・フランクの父オットーですと言われた時に、もうみんな驚いて、もう一瞬に静寂、その後で拍手で。アウシュビッツからたった一人戻ってきたアンネのお父さん。オットーさんはアンネを思う人みんなにアンネのバラを贈ろうとしていました。オットーさん言ってましたね、アンネの日記は小さな聖書だと思ってるって。本当にその人間の生き方とか何が正しいのかってことが、中学生のアンネが語ってますよね。だから小さな聖書、それを破るということは本当に悲しい現実です。でもその人の心がきっと傷ついて傷んでるのかなと。ソフィア教会にはアンネの隠れ家のミニチュアハウスがあった。本棚見えますか？それが扉になってて奥の家に行くことができます。みんな見えますか？アンネのお部屋見えますか？どこだ？ここですね。たくさんのプロマイドが壁に貼ってある。本当だ、やっぱ女の子だね。アンネ、私はアウシュビッツやあなたを軽く流してた自分が恥ずかしい。ごめんなさい。ホロコーストなんてことが本当にあったんだ。私たちに伝えてくれてありがとう。制作は杉並区立泉南中学校放送演劇部でした。泉南中学校の皆さん、ありがとうございました。それでは本日午前の部最後の演目となりました、沖縄市山内中学校吹奏楽部によります演奏をお楽しみください。私たちの部はパワフルで愉快な仲間がいっぱいいます。この仲間とたくさん喧嘩もしましたが、たくさん支え合ってきました。お互いの音を聞き、気持ちを合わせ、呼吸を合わせていく仲間あってこその活動です。だからこそ今の私たちがいると思います。今日このような大きな舞台で演奏できることをすごく嬉しく思います。今まで頑張ってきた仲間と共に、今まで支えてくださったすべての皆様へ感謝の気持ちを込めて一生懸命演奏します。ルパン三世は日本で有名なアニメの一つです。そのテーマソングをロック調にアレンジした曲で、最初のトランペットやサックスのソロに注目してください。それぞれ登場人物になりきっていますので、誰なのかを想像しながらお聴きください。宝島は吹奏楽では定番の有名な曲です。山内中では演奏会の最後に必ず演奏します。部員もみんなこの曲が大好きです。
パーカッションのノリノリなリズムから始まり、誰もが楽しめるメロディーは思わず口ずさんでしまうかも。サックスのイケイケなソロにも注目してお聴きください。
それでは準備が整ったようです。山内中学校吹奏楽部の皆さん、よろしくお願いします。
力強い楽器の響きと華やかなステージが今なお会場を包んでいます。私たちの文化の祭典を祝う熱気に包まれた舞台発表第4部午前の部をこれをもちまして終了いたします。なお午後の部は1時30分に開演いたします。お隣小ホールでは1時15分より演劇部門が行われます。どうぞご鑑賞ください。また浦添美術館でも展示部門の発表がご覧になれます。どうぞお足をお運びいただきますようご案内申し上げます。本日はご来場いただきありがとうございました。